日本兵庫県神戸市中央区加納町加納町の町並み加納町三丁目で撮影加納町は、兵庫県神戸市中央区の町名の一つで、旧育卓東端、旧西田川稼働上にあたる。郵便番号、650の0001南北に、非常に長く進行べき周辺の山際から、旧海岸線までがこの町の範囲である。一見れているように見えるが五丁目は、 フラワーロード上のみにあり、その下に地下商店街3地下があるが、3地下で使用されている住所はすべて管理者である神戸地下街、株式会社の所有する神戸交通センタービルの立地する三宮町1丁目10番1号で取り扱われている。北東でわずかに吹合町と接し、東は北から順に熊内町、生田町、布引町、雲井通、小野柄通り、 三ゆ通り、磯そ通、八幡通、磯そ通、浜辺通り、南は、新港町、西は、南から海岸通り、東町、江戸町、三宮町、北長笹通り、中山で通り、山本通、北野町、北が、神戸港地方。北から順に位から6丁目がある。どんずう園地にある、かのう創七の銅像明治中期から苦生志向まで、神戸を関して、 神戸加納町と呼ばれていた。昭和6年より神戸区、昭和20年より生田区、昭和55年より中央区。旧、生田川の河川敷で右岸下流に設けられた外国人居留地が河川の氾濫の被害を受けることから、明治4年6月に稼働の付け替え工事が行われ、旧河川敷13万8000平方メートルを一番が、 和歌山町の有本明2番が神戸神祖の加納宗室で落札し、談合の結果共同で市街地再開発を行うことになり、同年11月から埋め立て工事、中央の延長1600メートル、幅18メートルの道路の東西に外区が作られ、明治6年5月に完成の際西側に、加納総七にちなみ加納町と名付けられた。加納宗七は、その他、 旧姓田川下流を開いて、港を作り、カノ湾ンと呼ばれ、一緒に工事に関わった、有本明にちなみ有本町の地名も用いられたが、町名として定着しなかった。神戸港の大集築工事で、カノ湾ンはなくなった。ありがとうございます。